それでは DJ コペローに戻りまして、準決勝第1試合のビートをまずは確認してみましょう。 DJ コペロー聞かせてくれ。Yeah、準決勝を始めたいと思います。準決勝第1試合、先攻後攻すでに決まっております。それでは呼び込みましょう。先攻サイモンジャップ、後攻ドラゴンワン。勝った方が決勝へと進みます。それでは行きましょう。発祥節の3本です。先攻サイモンジャップ、後攻ドラゴンワン、レディーファイ。俺はする気ねぜインフミ大会、俺はストリートのキングになりたい。 KOK、 そうだろ、行くぜ。俺が前例ない成功例を見せてやるぜ。サイモンジャック、相手は D1、 いいか、お前にはストリートが全然響かない、感じねえ。お前を KO してやるぜ KOK、 俺のパンチでお前はここに沈む。高なる心臓を狙う一等賞だから、当然ヒップホップとしてしながら自己昇進、故障シンクロしながらもやっていこうかな。あ、いいんだけどか、それ固定観念。サイモンジャップ、あんたラッパーとしてあと4名なんね。知らねえけど俺がここごめん勘弁、まだまだ俺が狙い撃つ弱点。ほらそこ今優勝候補にもノミネート、やばい言葉クリエイト、落ちないぜモチベーション。だから言ったろこいつはいいんだけ、最初の4小節全然みんな響かねえ。俺の嫁が何年、ふざけんな、嫁も寝てる中で俺はやってるが、 MC 感が優勝したのが全ての答えだよ。俺は MC 感の2個下、お前は家帰ってしこりな。いや、それでお前は頑張って頑張って芋仕込みな。それじゃ勝てねえ、俺は果てねえ、わかるか、変えてんだよこのヒップホップをな。でも俺も果てねえし超えていくぜアベレージ、まだまだまさかだ、見せるぜわからさないとな。これはある意味ファイトクラブな、そこ押しとけ対抗ばない、かわいそうだぜ、ない才能方から見せてこ、俺パラサイトかってくらいに頭浮かぶ。そして陰の踏み合いじゃねえし、こいつはただただ生きがるぜ。でもパクッと食える夜の CR 系、女にしたらビチだ、ただの尻ガルです、いやー、そんな調子狂って太鼓判、ふざけんじゃねえ、最高のサイモンジャブか、お前は飲み込ん、これが俺の飛び道、ポンポン一発でお前を死なす。えいよ、勝利の女神簡単に生かす。えいよ、生きまくり、お前地獄に行け、そういう感じ。それかしこる、やっぱり家で仕込むネタ、お前はクソネタ、一回は務めな、ストリート感じね。まるでキャラクター、ただの悪代官なら、俺はそれをぶった切るお侍だ。大丈夫、こんなところでまだまだ死ねないから、こっから切り捨てごめん、かたじけない。はい、俺の夢ならばさらにでかいぜ、当然こっから三章説明を起こす起死回生。息巻いてるただの先輩だぜ、でも吹かす先輩風、そんなのなら絶対負けん。えい、終了。それではジャッジに入ります。先攻サイモンジャップ、後攻ドラゴンワン。まずはサイモンジャップが1ポイント。それではジャッジの2人お願いします。赤がサイモンジャップ、青がドラゴンワン、レディージャッジ。赤赤、勝者サイモンジャップ、ドラゴンワンに大きな拍手を。さらっといきましたが、ドラゴンマン素晴らしかったですね。さあ今の試合振り返ってみましょう。カンさん、いやー、そうだな、こうなんだろう、まあサイモンジャップは、はい、まあ今日調子いいなと思っててで、まあさっきの試合で逆にドラゴンマンも、うん、あの調子いいなと思ってたんですけど、はい、まあビートも相まってなんかサイモンの世界観全面に出て、なんかもう最初からこうドラゴンマンが結構珍しくも結構詰まり気味っていうか、なんか調子悪い時の俺みたいで、まあ、あのすげえ気持ちも分かるんだけど、はい、そうですね、
簡単に言うとちょっとドラゴン2になっちゃったみたいな、ワンからツーになった感じですか、はい、そんぐらいの試合になっちゃいましたね。なるほど、ありがとうございます。よくわかりませんがエロンさんお願いします。ですね、サイモンジャップ最初のその、インフミ大会からのキングになりたいとか、そのスタイルで勝負をまず仕掛けていってて、でその KOK からの成功例の踏み方とかがすげえ気持ちよくて、未だな、ドラゴン1はね、余命何年とかで 1ターン目ぐらいまではまだビート解釈できたんですけど、だんだんビートを見失ってしまって、そのどう取っていいのか自分で見つけられないまま過ぎ去っていったかなみたい な。サイモンジャップのパンチは決まるんですよね。お前は肉をした家でしこりな、家で値段も仕込みなとか、平凡なライブなんですけど、リアリティがやっぱ乗ってるのと、そのドラゴン1のそのアンサーが決まらないのはですね、なんて言うんですかね、サイモンジャップが1回は務めな、パクられてこいみたいなことを言うんですけど、それもリアルじゃないですか。それに対してドラゴン1は悪代官、お前はその悪キャラに対して悪代官、俺はそれを切り裂く侍だって言うんですけど、じゃあサイモンジャップに対して、そこをお前が悪代官、お前がサグだギャングだ一回勤めてるなら、じゃあ俺はこうだっていう返しをしないと勝てないですよね。俺はパクられたことがないからパクられても大丈夫だ、そのケンドリックも言ってるようなライムとかじゃないと、そのストリート戦で負けるし、ラップで上手いならばそのリリカルなことでそのサイモンジャップのキャラを封じないと、そのサグだ金を持ってるってのをその認めた上でどう刺すかってのがサイモンジャップに対しての勝ち方じゃないですかね。ビート解釈としてもサイモンジャップは勝てたし、内容もやっぱそこがドラゴン1が攻めきれなかったとこかな。いい試合ですよね、ありがとうございます。そんなサイモンジャップ、語弊がないように言っとくと、決して一度勤めてきたからって勝てるわけでもないですからね。全国大会なんでこれは、はい、お願いします。ラッパー憧れてパクられるようなことはね、皆さんやめてくださいね。絶対違いますからね、その考えは。はい、まあ そんなね、ストリートの匂いをプンプンさせて見事に勝ったサイモンジャップが決勝へと向かいました。決勝はサイモンジャップとこの今から戦う2人、どちらが戦うんでしょうか。それでは準決勝第2試合、まずはビートを聞きましょうか。 DJ ザイ聞かせてくれ。このビートの上で準決勝第2試合に進みます。それでは第2試合の2人を呼び込みましょう。先攻 ID、 後攻 DDS。